ヨガマットを壁面収納する。健康のため時々使うヨガマット、丸めても意外と収納に場所を取ります。あまり人目に触れない部屋の壁面に収納できるように 3D プリンターでブラケットを作りました。このヨガマットは丸めた状態で直径約15センチです。このサイズに合わせてデータを作ります。少し余裕を持って直径16センチが収まるように下絵を描き、押し出して角を丸めます。足になる部分の真ん中をくり抜いて、くり抜いた部分も角を丸めます。ネジ穴を開ける場所を決めたら、穴を開けてデータの完成です。 3D プリンターで使う G コードに変換します。宙に浮く部分はサポートがつきます。 3D プリンターで出力します。2個まとめての出力も可能ですが、途中で失敗した時にダメージが大きいので1個ずつ出力しました。印刷したブラケットです。撮影の便宜上、ワイヤーネットに結束バンドで固定していますが、実際に使うときは壁面に木ネジで固定します。このようにヨガマットを乗せて使います。邪魔にならない場所に収納できるようになりました。